どうも、みつみついと申します。今回は月光牙というポケモンを救っていきたいと思います。この月光牙というポケモン、第7世代では対戦環境において最強ポケモンの一角でして、使用率トップ3に名を連ねるなど輝かしい実績の持ち主でした。しかし第8世代ではリストラ、そして今作第9世代で復活を果たすも、特性変幻自在のタイプ変化が最初の1回だけに弱体化。これによりもともと火力が特別高くないのを変幻自在で全てを一致技で打てるという部分で補っていたのができなくなり、なんやかんやで環境トップのポケモンに力負けしてしまう場面が多くなり、現在はほとんど使われなくなってしまいました。なんと現在の使用率90位台というね、ローブシンよりも使われておりません。かつてトップ3にいたポケモンが今はなんと90位台。その状況を何とかしていきたいと思い、今回は特性激流水テラスタルで火力を補いつつ、冷水凍える風という嫌がらせ技を持たせた、嫌がらせをしながら最後に火力の高い水手裏剣をぶっ放すという復讐の月光牙を使っていきたいと思います。月光牙を救いたいです。何卒よろしくお願いいたします。はい、マッチングいたしました。アメさん、対戦よろしくお願いいたします。というわけでね、まだまだやれるぞ月光牙ということでね、頑張っていきたいと思うんですけども、オーガポンなんかめちゃくちゃ通ってるんじゃないかなっていう気もするんですよね。ちょっとオーガポンから言ってみますか。オーガポン、月光牙、あ、悩ましい。どうしよう、羽ばたく神でいきましょうかね。はいはい、頑張って。 おしゃれな、すごいおしゃれな人だった。はい、羽ばたく神 VS オーガポンと、うん、絶妙といえば絶妙ですよね。てかタスキ持ちかな、これ。タスキ持ちだとギリ負けちゃうっていうこと。大事な大事なオーガポンがここでやられるの、ちょっと忍びないといえば忍びないんですけど、これ一発ツタコンボかましていき、パワージェム、はい、まあ大丈夫として、はい、ツタコンボ、これタスキだよな、タスキだね。これちょっとね、オーガポンはね、僕大事だと思うんですよね。ここ羽ばたく神いきます。ちょっとチャレンジ、ここちょっとチャレンジになりますね。はいはい、ブーストエナジーで向こうより素早さが速くなるのですが、パワージェム OK、 パワージェムなら耐えると思う、全然大丈夫。特防はねめちゃくちゃ高いんで、まあ、ここはまあいろいろ考えて、なんだろう、いろいろ考えてマジカルフレームでいいか。まあさすがに切ってくるとして、さて2匹目は何ですのこれ。ほう、これか。テラスタル切るんかね。まあ切るとしてもここはもう無法で、まあ、テラスタルは切るわな。鋼かな、でも地面か。じゃあまあ打つ技もなかったし、まあとりあえずムーンフォースでとりあえず良かったのかなというお話。はい、これでどんなもん。ああ、まあ本当に何とも言えんぐらいの、まあ3回はね当たるんで、そりゃもう無理よ。ほならここはオーガポンでいきますかね。ガポンで、これスカーフとか持ってたりします？羽ばたく神がね、ブーストエナジーで素早さ上がってる関係で、よくわかんないといえばよくわかんないんですよね。相手がスカーフ持ってるか持ってないかみたいなのが、おおむねスカーフじゃないと踏んでるんですが、素手で倒されました。一応テラスタル切っとくべきだったか。つぶてぐらいは耐えられるんじゃないかっていう慢心が生んだ悲しい事故である。まあ、ただし僕には月光牙がいる。頑張れ僕らの月光牙、負けるな僕らの月光牙。いけ、うお、やばい、ちょっと火力が足りないかもしれない。いけ、ちょっとなんとか、もう一発、おい、えらい、偉すぎる、あぶねえ。ここでタスキ残せなかったらマジで危うい、あまりにも危うい。ラスト次第よ月光牙、お前まだやれる、まだやれるぞ。何ですのこれは。アーマーがちょっと嫌ですね。まあ、とりあえず水テラスタルは切るとして、水テラスタル悪の波動みたいな、ちょっと一回わけわかんないことやるか。うん、ボディプのダメージをやっぱちょっとでも減らさないといかんので、うん、悪の波動、まあ、まずまずのダメージ、ボディプレス、ああでもボディープレスもそんなん、弱の波動で1回でもひるませれば全然勝てるんじゃないですかね。いけ、ひるませろ、鉄壁、こっ
から鉄壁はどうだ、ちょっと遅くない？もう悪の波動浮かんなくないっすか。おい、オッケーオッケーオッケー、よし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 、オッケーオッケーオッケー、あぶねえ。これが月光河の実力。まあ概ね勝手だと思うんで、まあ相手氏もね、なんかこう低乱数かこっちのなんかわけわかんない行動にかけて鉄壁で行ったっていう感じでしょうかね。はい、マッチングいたしました。チチさん対戦よろしくお願いいたします。というわけでね、アーニャチチ好きってことでね、頑張っていきたいと思いますけども、さてさて頑張ってまいりましょう。キラフロルと、キラフロルにはね結構この月光がなかなか強いですよ。この水手裏剣がねございますんで、水手裏剣で一発で取ってしまえばね、もう関係ないですから、キラフロルの珍妙な行動など。おお、おばさんの後ろからのアングルもあるんだね。はあ、もうどうしてもどうしてものやつですかこれ。なるほどね、なかなかどうしてもだ。そんなにどうしてもかね。非常に効かない。まあまあこれはもうテラスタル切らせたというのを財産にしていくしかない。しかもエナジーボールというね、この攻撃特化のやつ。なるほど、石を撒くとかではなく、どうだろう、凍える風でも取れないでしょうけどね。悪波でひるみ狙う、悪波ひるみ狙っちゃうか。もうほら、ひるませろ月光河さん、ひるめ、ひるまない。じゃあ普通に凍風打っといた方が良かったので、凍風でも取れないのね。ここが冷凍ビームを持ってない月光河との違いと言いますかね。まあいい、やつの敵はこの月光亀が取らせていただく。引っ込める、キューコン、おお、キューコンですか、キューコンか。一応こっちの素早さ高いですからね。ねえ、ちょっとパワーの方がね、パワーの方がちょっと心もとないんですが、とはいえ何しようここ。やべ、やることがね。大風でも一応打っとくか。一応後続のこと考えて、小5風と、とりあえずこれで多分ヤバソチャでも上を取れるようになったんじゃないかなと。はい、マッチングいたしました。ヌコさん対戦よろしくお願いいたします。月光がヤバソチャ、オーガポンのこのね、新時代のこの御三家でいくか。水草炎の ね、大木戸博士が冒険の始めにね提示してきたらとんでもないことですけども。はい、そしてオーガポンと、ガポンさん、これはどうしようかな。これは冷水から行こっかな。いや、凍風でもいいのか。凍風でいきます。外れました。凍風外れちゃもうどうしようもねえずら。岩風とか打たれたし、どうしたもんかね。これもこうするしかねえか。これで倒せなきゃもう正直まあ無理というかね。さすがにオッケーと、熊さんと、これはあれですかね、タスキかね。あら、テラスタル、毒だから毒好き入れてるかね。毒好き入れてたら正直もうちょっと厳しいけど、引っ込めて、なんだろう、巨獣音とかだったらもう負けか。あ、負けだな。いや、負けってこともないのかな。一応シャカシャカ砲とかもあるし、一応頑張れるかまだ。おりゃ、ああいいダメージ、塩漬け、守るあるかな。一応守ってきて、でシャカシャカ砲で倒して雪、オッケーオッケー。意外とこっからまくれるっていう可能性がある。いや本当に凍える風が外れた時はね、どうなることか思いましたけども、意外とあれが勝利のキーワードになってたりします。あ、剣の前持ってるやつだ、最悪だ。剣の前はね追いつけないのよ、追いつけないんだなこれ。
まずいな。ってなると焼くしかないのか。あ、ここで水流連打行くんだ。へえ、そうなんだ。いけ、焼け、焼け、焼いてしまえ、焼いてしまいなさい。焼けねえ。やばい、次の水流連打がもう耐えれない。ここ力吸い取るすればよかった。しくった。あら、ここ剣の前。そうなんだ。いけるぞ、いけるぞ。まだなんとか、まだなんとかね。剣前は1回分塩漬けのダメージは受けているけど、水流連打、頑張れ頑張れ。まだ耐えれる、まだ耐えれる。いけ、この世紀の凡戦を制するのだ。はい、はい、耐えてきますね。水流連打はね、水流連打急所に当たる分上振れもないですからね。うん、急所確定というのがね、そこの弱点でございます。よし、いいぞいいぞ、吸い取っていけ。で今相手氏が攻撃1アップか、もっぱつ力吸い取っていくか。はい、塩漬けがな、塩漬けがなんか永続魔法じゃなければまだもうちょっと、まだもうちょっと楽なんだけどな。なんで永続魔法なんだよ塩漬け。これ良くないと思うんですよね本当。熱湯で水流連打。はいはい、いけ、焼け、焼いてくれ、焼いてくれ、頼む。オッケー、焼いた、いいぞ、やった、これはいけるぞ。まだ水流連打一発耐えるよね、あれ耐えるよね、あれどうだ、あれこれどうだね。ヤバソちゃんめちゃくちゃ可愛いですけど、耐えるよねってなんか一生懸命言ったけど、よく考えたら火傷してんだから絶対耐えるわ今冷静になりました。うん、僕は火傷をダメージソースとしてしか考えてなかったそりゃそっか、うん、耐えるわ、うん、僕だけだった、世の中でハラハラしてたの、うん、とにかくこれで勝利。よしよしよしな、最初の凍える風外しにはねこんな意味があったのさ。ここで火傷を引けるという運を掴むためのあえての運捨てだったのさ。消しゴムマジックで消してやるのさ。いや、対戦ありがとうございました。いや、名勝負だったんじゃないでしょうか。はい、マッチングいたしました。リュウさん対戦よろしくお願いいたします。というわけでね、リュウというだけあってね、ドラゴンが2匹おりますけども、これちょっともうガポンからいくか。ガポン月光が、ガポン月光が海竜とかがなんやかんやで丸かったりしますかね。はい、お、EV のお面の方、ウーラオス。そうですね、このウーラオスがタスキを持ってた場合、私はここでオーガポンを捨てなければいけないというお話なんですが、これもウッドホーン打つしかない。これはもう、しょうがない。これはね、あれでもこれワンチャン耐える、これワンチャン耐えるまでない。耐える耐える、はあ、耐えれるんだなこれは。電光石火でほいよと。なるほどね、耐えれるウーラオスもいると。前はなんか耐えれなかったんでね。ほんでもってガブリアス、これちょっとスケールショットの餌にされそうでね、嫌な気持ちにはなってますけど、嫌な気持ちにはなってるんですけど、どうしよっかなこれ。わしはウッドホーンとか打ったら回復してなんかこう一発ぐらい耐えたりとかしないかな、さすがに。うん、しないな、これじゃれつくでいい。よし、いや効かないねこれ。硬いガブリアスかね、硬ガブリアス。おーっと、これは硬いやつだね。ステルスロックか、嫌ですねこれ月光牙のタスキも何もかも。これ急所とか当てれば勝ちなので、そんなことはまあないんですけど、まあ、ここでね倒れることによってスケールショットの餌にはならないので、そもそもスケールショットなかったかな。はい、木の実さん自信か。でね、どっちもステルスロックが非常にダメなんですよね。非常にダメなのねこれ。うん、何がダメって非常にダメなのね。うん、なんかガブリアスにちょっと見下されてますし、はい、とりあえずまあ凍える風で倒していくと。いやーねー、どうなることやら。とりあえずガブリアスは倒して、ガモスさんか、
ガモスさんだったらちょっと待ってね。ここは一旦ちょっとね、テラスタル水処理券でもう弱らせられるとこまで弱らしていこう。ここで初回からいきなりテラスタルを切る民、いきなりテラバとかありますかね。頑張れ月光が、見せろお前のパワー。うん、あまり強くはないんだけど、ただこの強くない一撃も5回集まれば、うん、まあ3ぐらいで終わるんだよね大体。超まいい、まずいね。素早さアップだけはさせないという気構えでやりたかったけど、なかなか気の早いお友達だった。うん、まあしかしですよ、ここでテラスタルしてしまったことがあなたの範囲になるかもしれない。古畑任三郎でした。はい、ただね、ステルスロックのダメージプラスウルガモスのなんか攻撃に耐えれるのかっていうとちょっと分かりにくいあたりなんですけど、押し耐えていく。ほんでもって自信と、おりゃー、うん、どうだろうこれ。悪鬼、悪鬼の実あったらこれちょっと神速じゃ取れないよね。で暴風外し、うん、テラスタル切るんじゃなかった、神速かこれ。わっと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 、まあ炎の体はどうでもいいとして、うん、ラムの実を下半身で食べるので、あ、暴風が外れた、きた、あぶねえ。いや本当に月光河のテラスタルマジでミスだった。月光河のテラスタルを切らずにノーマルテラスタル神速ができれば、うん、この暴風外しいらなかったですからね。というわけで月光河をちょっと変わった方にして救いたかったのですが、あんまり救えなかったかな。うん、月光河を出した試合はなんか勝率は高かったです。というわけでね、また機会がありましたら月光河を救っていきたいなと思う所存でございます。では